外国人留学生の皆さん、日本留学試験の総合科目、日本国憲法を勉強していて、書いてある日本語の意味はわかるんだけれども、内容がいまいちよくわからない、理解できない、なんて経験はありませんか？それもそのはず。その国の憲法を理解するには、その国が持つ歴史的背景だけでなく、社会制度や文化、習慣、そういったものまで知らなければ理解できないんですね。この日本国憲法も同じです。日本の統治システムだけでなく、様々な社会の仕組みの元になっているのが、この日本国憲法です。つまり、その国の憲法を学ぶということは、その国の社会制度の根本を学ぶということになるんですね。この日本国憲法を日本人受験生たちは、小学校、中学校、高等学校と学校の社会科の時間に勉強してきます。また、それ以上に日本で生まれ育った日本人受験生たちは、日々の生活の中で意識しなくとも、この日本国憲法の恩恵を受けているのです。それに対して外国人留学生たちは、日本で進学するため、日本国憲法を日本の高校生レベルで学習しようとしても、日本と全く違う世界、社会制度の国から来ていますから、理解できないことがたくさんあります。そこでこの動画では、日本とは違う社会から来た外国人留学生が理解できるように、日本の小学生、中学生が常識として学習する知識のレベルから解説していきたいと思います。今回の章では、日本の憲法ができるまでの背景の歴史と、日本国憲法の元となった大日本帝国憲法についてお話ししていきたいと思います。こんにちは、パトです。このチャンネルでは日本人と外国人留学生の大学入試に関わるお話をもとに様々な異文化に関するお話をお届けしていきます。関心のある方はぜひチャンネル登録、高評価、コメントの方よろしくお願いします。さて、今回のテーマは日本国憲法です。まずは日本人なら誰でも知っている日本の歴史です。中世から近世にかけて簡単にお話ししたいと思います。時代は中世末期、安土桃山時代と呼ばれる時代がありました。留学生の中にも知っている人がいると思うんですが、織田信長たちが活躍した時代ですね。この頃、世界は大航海時代。これは導入の動画でお話しした和名ってやつですが、その大航海時代の真っ最中で、スペインやポルトガル、オランダといったヨーロッパ諸国が海外に植民地を広げ、世界貿易を行っていました。日本も例外ではなく、スペイン人やポルトガル人が来航し、日本と貿易を行いました。これを日本語で南蛮貿易と言います。その南蛮貿易で日本社会にはキリスト教が広まっていきました。日本に来たイエズス会の宣教師たちが日本国内に宣教していったのです。中には信者になって領地を教会に差し出す大名まで出たほどでした。そのキリスト教の広まりを恐れた時の政権はキリスト教を禁止し、最終的には国を閉ざし、オランダなどのごく限られた国とだけ貿易する鎖国と呼ばれる政策を取りました。鎖国の理由はキリスト教だけでなく様々あるのですが、その結果、江戸時代のおよそ260年間、日本社会は海外との交流を断つことになったのです。江戸時代は近世。欧米圏では絶対王政にあたる時代です。この時代、京都には天皇がいましたが、天皇は宗教的な存在として日本に君臨し、政治の実権は侍たちが握っていました。その侍たちが作った政府を日本語で幕府と言います。江戸に侍が開いた政府だから江戸幕府と呼んでいます。この江戸幕府の将軍がヨーロッパでいう絶対王政の君主となって国を閉ざし、海外との交流を極端に制限し、権力を振るったのです。それが江戸時代です。そんな時代、中には生き物を殺したら死刑、特に犬は大切にしなければならないといった法律を出して庶民を苦しめた将軍
なんてのもいたほどです。生類憐れみの霊なんて名前ですが、日本の小学生たちはこのお話を面白おかしく学習しますので、皆さんも関心があったら、ぜひ周りの日本の人たちに聞いてみてください。また、絶対王政で鎖国を徹底していました。キリスト教徒であることが分かれば死刑。その日本人がキリスト教徒かどうかを判断するため、イエス・キリストや聖母マリアの絵を踏ませる踏み絵なんてことも行われました。その絵を踏めたら無罪、踏めなかったら死刑になっていたんですね。また、海外から日本に近づく船があれば、大砲をぶっ放して追い払う外国船打ち払い令、または異国船打ち払い令なんて法律も出されました。日本の海岸線の沖合にスペインやポルトガルだけでなく、アメリカやイギリス、フランスの船が出没するようになり、江戸幕府はそれらの船を追い払ったのです。日本に近づくなということですね。ところが、そんな江戸時代に衝撃が走ります。1840年、それまで日本が先生として崇めていた中国が、西の果てにある小さな島国、イギリスと戦争をして負けてしまったという情報がオランダを通して日本に伝わったのです。しかも、その戦争の原因がアヘンという麻薬で、極めて理不尽な戦争であったことも日本に衝撃を与えました。こんな道徳も倫理もないヨーロッパの国に師匠である中国が負けた。これを聞いた当時の江戸幕府や知識人は大いに焦りました。やばい、次は俺たちだ。そして1853年、そのやばいが現実のものとなったのです。アメリカ人ペリーの来航です。アメリカ大統領の命令を受け、ペリーは黒い艦隊を率いて日本にやってきました。しかも当時外国との交流を長崎に限定していたのですがこんなところで貿易してたんですね。その長崎をペリーは無視し、いきなり江戸、今の東京の近く、神奈川県の浦賀に突然やってきたんです。オランダから事前に知らされていた江戸幕府も、長崎を無視して東京の近くに突然現れたペリーの艦隊に大慌てしました。そしてそれが日本全国に広まり、日本中が大騒ぎとなったのです。ここら辺まさに現在のアメリカがやってる訪韓外交に似ていると言っていいでしょう。意表をついたり、軍艦を近づけて相手に圧力をかけるやり方です。実際、ペリーの態度はアメリカと貿易しなければ、つまり開国しなければ戦争も辞さないという態度だったと言われています。ペリーたちが江戸幕府の役人を船に招き、自分たちが乗ってきた軍艦を見せたそうです。そこには最新式の武器が並んでいました。それを見た役人たちは、知識としては知っていた最新式の武器が目の前に並んでいるのを見せられ、260年間鎖国をしている間に日本が完全に遅れてしまったことを思い知らされたのです。ペリーたちの大砲の弾は日本の大筒と呼ばれる大砲の丸い弾ではなく弾丸の形をしていて、しかも発射される際回転しながら飛び、日本の大筒よりもはるかに遠い目標に命中させられるものでした。そう、強力な軍事力を見せて圧力をかけ、相手に要求を飲ませる。現在も似たようなことを行われていますが、それと同じくペリーは軍艦を率いて軍事力で江戸幕府を脅し、日本を開国させ、侍と忍者の時代を終わらせたのでした。この開国によって日本はアメリカと不平等な条約を結ばされました。治外法権を認め、関税自主権が認められないという条約で、これは他のアジアの植民地が結ばれた条約と同じです。そしてアメリカだけでなく開国を聞いた当時の列強諸国、イギリス、オランダ、フランス、ロシアからも次々と不平等な条約を結ばされたのです。不平等な条約を結ばされたままでは、いずれ日本も他のアジア諸国のように植民地にされてしまう。
そう危機感を持った当時の日本人は、持ち前の勤勉さをもとに必死に自己改革を行い、急速に近代化を進めました。代表団を海外に派遣し、欧米圏の近代社会の仕組みを学び、西洋の文化、最新科学、これらをコピーし、日本に持ち込み、あるものは日本向けにアレンジし、急速に西欧化を推し進めたのです。その近代化の過程で生まれたのが、大日本帝国憲法と帝国議会でした。無理やり結ばされた不平等な条約は、治外法権を認めたものでした。治外法権。つまり、外国人が日本で犯罪しても、日本の法律でその犯罪を裁けないってやつですね。この治外法権の理由は、当時の江戸幕府の法律や刑罰にありました。先ほどからお話ししている通り、江戸幕府は西洋史における絶対王政の時代にあたります。絶対王政の時代の法律や刑罰を想像してみてください。君主や領主の気分一つで裁かれる理不尽な裁判。残虐な拷問や刑罰の数々。そんな時代です。それは日本でも例外ではなかったのです。そんな野蛮な刑罰や法律で裁かれたくない。それが列強諸国が治外法権を認めさせる理由となったのです。それで日本も近代的な憲法を作り、欧米諸国にも認めてもらおうと憲法の制定を急いだのです。その結果、これまで憲法だの議会だのと無縁だった侍と忍者の国が欧米からこの制度を輸入し、大日本帝国憲法を作ったのでした。この憲法をヨーロッパから輸入する際、当時のプロイセン王国、現在のドイツのことですが、このプロイセンのビスマルク憲法を参考にしたと言われています。もちろん、この頃、すでにアメリカやイギリスといった国々には民主主義の統治システムがあり、君主がいるイギリスでは、プロイセンと違い、君主は象徴的な存在でした。しかし、現在の日本の状況をよくよく考え、君主の力が強く、強い軍隊と中央集権体制が整ったプロイセンの憲法を参考にすることにしたのです。新しい日本が近代化を成し遂げるためには、強い君主の体験が必要だと考えたんですね。では、この大日本帝国憲法について少し見てみましょう。実はこの大日本帝国憲法、現在の日本国憲法の元となった憲法にあたります。というのは、この大日本帝国憲法を改正してできたものが現在の日本国憲法だという位置づけになっているんです。そこで、日本の小中学校では、日本の歴史を学んだ後ですね、この大日本帝国から日本国憲法へと変わったということを学習することになっています。これは外国人留学生の総合科目試験でも問われることなので、ぜひ知っておいてください。江戸時代から明治時代に変わった頃、政治的な大改革のことを明治維新と言いますが、この明治維新により、この憲法によって天皇が唯一の主権者として位置づけられ、その君主が臣民に対して作った欽定憲法とされています。ここで外国人留学生にお話しします。欽定憲法という日本語は、君主がルールを作って、それを国民に守らせるという人の支配にあたります。それで、この憲法が欽定憲法だと聞くと、驚いたり、なるほど、と納得したりする留学生がいますが、注意が必要です。というのも、実際に周りの日本人に聞いてもらえばわかりますが、海外、特に欧米圏で、君主が法律を作って国民に守らせようとすると、悪い君主が悪い政治を行って国民を苦しめた、なんてイメージがあるようです。だから日本も同じだろう。と考える留学生もいるようですが、そこら辺ぜひですね、周りの日本人に聞いてもらえばわかります。明治の天皇が憲法を作って国民に守らせ国民を苦しめたかというと、そんなイメージを持つ日本人はほとんどいないことに気がつくでしょう。ここら辺様々な意見がありますが、
今お話しした大日本帝国憲法が作られるまでの日本の背景的状況を考えてもらえれば違った印象を持つと思います。明治になっても天皇は天子様であって国民から慕われる存在であったと私の、おじいさんおばあさんたちから聞いたものでした。さて、お話を戻しましょう。大日本帝国憲法において天皇が唯一の主権者となりますが、プロイセン憲法の君主と違い、日本の天皇は神聖にして犯すべからずと規定されて、政治的存在であるだけでなく、神様のような宗教的、文化的な権威も強く組み込まれていました。ここら辺プロイセン憲法とちょっと違うんですね。キリスト教文化圏のプロイセン王国と八百万の神々に守られた日本の違いを考えれば、これも理解できると思います。また、三権分立の三権ですが、三権はすべて天皇に集中する統治権の総覧と言われる制度とされました。当時も今の国会や内閣、裁判所にあたる統治機構がありましたが、天皇がその気になれば全てを自分の思いのままにできる制度だったのです。しかも天皇には天皇大権というさらに大きな権限も与えられていて、議会は全く関与できませんでした。制度上はそうなんですが、くどいようですが、憲法が作られた過程を考えれば、実際に全て自分の思いのままにできたか、思いのままにしたか、なんてのは理解できると思います。とにかく近代化が最優先だった時代だったんですね。また、当時の国民は全員が天皇の従者、付き従う人で臣民と言いますが、この臣民とされ、従者の人権保障は君主、つまり天皇次第でした。それで、臣民の権利は君主である天皇から恩恵で与えられているものに過ぎず、君主の気分次第でいくらでも法律を作って制限できたのです。ここら辺もほんとくどいようですが、絶対王政の江戸時代から突然近代化した過程で、こういった出来事が起きてますので、その意味もなんとなく理解できると思います。日本の人はですね、ヨーロッパの絶対王政の時代みたいにですね、生々しい想像はしません。そんなわけで、大まかな大日本帝国憲法の特徴をまとめると、こんな感じになります。政治体制は専制君主制。主権者、天皇。天皇の地位、国の元首。統治権の総覧者。軍隊、統帥権の独立、兵役の義務。議会、帝国議会。衆議院と貴族院。天皇の協賛機関。内閣。天皇の政治を助ける保筆機関。これは国会のところ、内閣のところでちょっとお話ししましたが、裁判所。天皇の名で裁判を行う。国民の権利。臣民としての権利。法律の範囲内で認める。義務。兵役、納税の義務。憲法改正。天皇による発議。議会の議決。地方自治、規定なし、中央集権。こんな政治体制をとってですね、日本の近代化を進めていったんですね。ここら辺ですね、また次の日本国憲法を詳しくお話しする際にですね、比較して詳しく見ていくようにしましょう。これらの元になったプロイセン憲法からは、1、君主主権。2、強い行政権。3、制限された議会政治。4、臣民の権利は法律の範囲内。なんて部分がコピーされました。1の君主主権は、これ日本では天皇が唯一の主権者となりました。で、2の強い行政権ですが、これは行政権である内閣は議会に対してではなく天皇に対して責任を負うというもので、内閣が良くない政治をして議会が内閣の不信任を出しても必ずしも政府が倒れる仕組みではありませんでした。天皇が決めてたんですね。で、3番目の議会政治。これは議会として帝国議会。今の国会なんですが、それが存在しましたが、権限は限定的で、帝国議会は法律や予算には関係できますが、
軍事、つまり戦争ですね。戦争と外交は天皇が大権を持っていました。4、臣民の権利。権利は認められているものの、法律で制限できるという留保がついています。つまり、国家側の裁量が大きい構造です。以上のような点をプロイセン憲法に習いました。ただ、何度も言いますが、当時の日本の情勢にマッチしていたかは、また別問題になります。完全にコピーしたかっていうと、違いっていうのもあるんですね。ちなみにこのプロイセンの憲法との違いは、こんな感じになってますが、1、君主である天皇が神格化されている。これは先ほどお話しした通り、キリスト教文化圏のプロイセン王国とですね、天皇みたいなですね、神格化されたね、神様だなんて言われる人がね、国を治める。ここら辺の違いになります。で、2、軍の独立性。これがポイントなんですね。統帥権独立。こんなのが日本の憲法にはありました。日本軍は天皇に直接属し、内閣や議会の統制を受けにくい軍隊でした。それに対してプロイセン軍は強力ですが、制度上は国家機構の中にある軍隊で、ここら辺日本式にアレンジされました。ところが、これが後の政治不安定化、軍部の暴走の大きな要因となってしまったのです。ここが大日本帝国憲法の問題といえば問題なのかもしれません。で、3番目の貴族制度と議会構成の違い。これもですね、プロイセンと少し違います。プロイセン憲法も日本の憲法も二院制ですが、構成が少し違いました。日本は家族と呼ばれる貴族中心の貴族院。かなり固定的な貴族院があって、それに対してプロイセンは身分制の影響はありましたが、地域代表などの要素も強いものでした。また、プロイセンには有名な3階級選挙制があり、プロイセンの選挙制度はかなり独特でしたなんて、ここら辺はですね、ちょっと細かい情報なんで、EJU 総合科目には出ないと思いますが、一応お話はしておきます。このような形で日本式にアレンジされ、大日本帝国が成立しました。プロイセン憲法型の君主制をベースにしつつ、日本の天皇制と軍事機構を強く反映させた日本独自の専制君主制の憲法といったところでしょうか。このように近代憲法を作り、様々な制度を近代化したおかげで、やがて日本は19世紀の帝国主義、列強諸国と肩を並べるまでに発展し、日本は不平等な条約を解消することができたのです。そして、紙と木でできた家に住んでいた侍と忍者の時代が終わって、わずか73年後には、こんな巨大戦艦まで作れるようになったんですね。これを見れば、どれだけ近代化の速さ、近代化を急いだのかがわかると思います。ここら辺は日本の人たち、私たちが誇れる歴史です。誇ってもいい歴史だと私は思います。ところが忘れてはならないのは、この誇るべき歴史がもたらした思い上がりです。戦争に勝てば国が良くなる。欧米のように振る舞えば認められる。この強い成功の体験がやがて日本自身を侵略される側から侵略する側へと変え、軍部の暴走を招き、悲劇へとつながっていきます。第二次世界大戦の悲劇ですね。300万人以上の犠牲者を出して戦った戦争に敗北し、日本は焼け野原になりました。文字通りゼロというよりはマイナスから再スタートしていくのです。その廃人の中から新しい憲法、日本国憲法が生まれたのです。
それではまたお会いしましょう。グッドラック。